皆さんこんにちは、こんばんは。心リンクゲームズベイクンです。スーパーマリオメーカー実況をやっていきます。よろしくお願いいたします。まずこちら、これ名前うまいですよ。一方通行、一方通行、いいね、こういうの大好きです。さあ、クリア率が 4% でございます。これ多分ね、パウをぶつけていくやつで、最初結構むずそうやねんけどね、サムネ見た感じで。しかも走るんやね、タンプに勝手に。で、ここに当てんだよ、多分。はい。すげえ自慢げに喋ってた割にはミス。さあ行くぞ。左投げて、上。で、もう一回左。これは？これは？上。よし！クリアでございます。これは気持ちいい。一方通行。もしくは一方通行。タイトルもね、素晴らしいという、なかなか珍しいコースでございました。というわけで、一方通行クリアさせていただきました。めちゃめちゃ面白かったです。では次のコース、参りましょう。続いてこちら、スーパーマリオメーカーならではのコース。行ってみましょうか。クリア率が 9%。上のサムネのトゲ像、めちゃめちゃ出来いいよね。すごいね。これのことかな。もしくは、マリオメーカーのみの仕様を利用したコースかな。そんなんあんのかな。おー、これはどうして、これどうして。おーおーおーまさかにメット。要するに、これは、マットゲーってことやね。オッケーオッケー。おー、キノコ出てきた。ナイス、ナイス。さあ、スーパーマリオメーカーならではのキャラクターになって、いやいや、ほんで、これ、今なんか明らかにマリオおかしなかった？マリオおかしかったよね、今。無敵時間あったよね。あ、グーバさん出てきて、よいしょ。前に、せやね、行き過ぎたらこうなるでっていうことを言いたかったんですけど、ちょっと、声めっちゃちっちゃい、声めっちゃちっちゃなってる、お前の。んで、うわっ！え？マリオさん？謎の無敵判定。そして中間でございます。さっきからマリオが無敵やねんけど。何が起こったんやろ、これ。さあ、これ面白いね、でも。んで、これは道作ってくれるから、あ、上に行かなあかんねや。なるほどね。んで、こうで、ここ通って、お、すげえ難しいんちゃうか？ほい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 。いいね。さあ、テレサちゃん。これ俺急がなあかんのかな？待ってあげた方がいいんかな？こう結局道作ってるけど、まあ、こっちから行ってよし。で、多分下に道作ってくれるから、これをやったらワンナップキノコを一応ゲットしておきましょう。さあ、バネってからの、あっ！タイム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 ！急げ！急いだ方がいいぞ、絶対。はぁ！大丈夫でした！よし！踏んでゴールやね。これめちゃめちゃすげえわ。マリオメーカーならではっていうのはどういうことなんかわからんけど、まあでも確かにマリオメーカーでしかなさそうだコースやけど、めちゃめちゃ面白いこのコース。というわけで、スーパーマリオメーカーならではのコース、めちゃめちゃ楽しませていただきました。では次のコース、参りましょう。続いてこちら、神の見えざる手、Invisible Hand of God。行きましょう。クリア率が 15% でございます。これまた気になるタイトルでございますね。Invisible Hand of God。なかなか、お、ここに Invisible Hand of God。いやー、マジか。これは素晴らしいよ。さあ、どっかにハンドオブゴッドがあるはずやぞ。神よ、私を救いたまへ。あ、そこにあるぞ。ハンドオブゴッド行きましょう。くらえ！いいね。いいよ、相当気持ちいいよ。さあ、ハンドオブゴッドが助けてくれるんで、神を信じて、頼む！御霊！オッケー！御霊って何や？御霊って何残っちゃわからんけども、これはどうしたらいい？どうしたらいい？あ、待ったらいいか。待ってからの、さあ、こいつらもしっかりと成仏してもらおうね。神様に。よっしゃ、なんか出てきた。フラワーゲットしてからの、これも気になるね。ポン。オッケー、キノコ。しかし、フラワーを持った私には、ここだ！ポン！いいね。さあ、お前らを破壊していく。いいよいいよ。で、これで下潰れるから、これコイン、オッケー。コイン取ってくれ。オッケー、取っとく。するってと、起爆されて、さよならでございますよ。オッケー、いいよ。んで、ここ行きましょう。ポン！いいね。ハンド最強やな。ここほらいえ、固まる。全然怖くない。しかし、ちょっとだけ危ない感じがしましたが、なんとかここは突破して。そのくらい方はダサい。さあ、ハンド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 なんか言うねん。ハンドなんか言うねん。めちゃめちゃ格好悪かったな、今の。今の相当格好悪かったんですけども、まあ、ここは、しゃあないね。一回許しましょう。で、いいね。しかし右に敵の神がいるぞ。敵の神がいるのでしっかりと警戒しながら、さあ、神バーサス神、ゴッドバーサスゴッド。なんかもうちょっとええ単語あったと思うねんけども、いけ！あれ？ゴッド！いけ！あれ？ゴッド！
ゴッド間違ってまーす。ゴッド様、やばいやばいやばい、やられるやられる。神対神、結構あれやな。結構均衡してるな、この神。やっぱ相当強いぞ、クッパという化け物は。いや、化け物じゃない、神。よし、神をなんとか破壊していく。結局お前が神やったってことかなあ。その辺気になるんやけども、これまた相当素晴らしいコースやったね。かなり、楽しませていただきました。というわけで、神の見えざる手、Invisible Hand of God、クリアさせていただきました。めっちゃ面白かったです。では、次のコース、参りましょう。続いてこちら、コナさんのコース、ドッスンの安全信号、行きましょう。セーフティーシグナル、クリア率が 20%、星の数が1万8000超え。とんでもないコースでございます。さあ、よろしくお願いいたします。さて、まずは、これはでも、ほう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 、オッケーオッケー。あ、わかったわかったわかった。緑はオッケー。で、赤の、バックが赤のところは、なんかいやらしいことやってくんねや。これは面白いコースですよ。結構前にもね、なんか、こんな感じの、あったよね。これだから、オッケーオッケーオッケー、いいねいいね。これ相当面白いぞ。で、これでコイン出てくる。さあ、お前たちは、おお、そういうことね。なんとなんともう地面で変わってくんねや。びっくりした。のこのこ。のこのこがかわいそうやないかい。ここは安全。オッケーオッケー。ここも安全じゃなかったぞ、今。緑のところ全然安全じゃなかった。じゃあこれは発生させて、素晴らしいね。じゃあこいつ発生させましょうか。ゲッソー、イカゲッソーが踏んで、お前らどういう、あれやね、生態系してんねんな。完全におかしかったよね。空飛ぶ化け物やったら単純に。さあ、上行きましょう。そしてここも安全。ロゲイ、フラワーありがとう。これは踏んで急いでるから。踏んで急いで、さあ、なるほど。ここ大丈夫。おもしれー。救世主が上から来た。救世主が上から来たんで、私はこちらに行きましょう。中間ありがとうからのフラワー。さあ、どうしたお前たち、捕まったのか。めっちゃ面白いぞ、これ。乗っといたら OK ね。踏んで、お前は、なんや、赤やからあかんのか。赤やからあかんっていうのは、まあ、そういうことですよ。踏んで、撃ってみましょうか。OK。あ、OK、OK。じゃあ、これ、信号機みたいになってるわけね。すごいな、これ。発想がやばいね。青が全然赤やんけ。青のくせにお前全然ええことないことしてんぞ、こいつ。ええことないこと。さあ、ほんで、どんどん進んで、上に行けばいいのかな？上に行って、あかんがこれ、待った方がいいぞ。楽しいね。で、待っといたら、あれ？そういうことじゃないんかな？行っていいんかな？あ、あ、待って待って待って、あ、え？これ！あ、あ、食べ食べ食べ。これね、もうちょっと待ったら多分、ドカってなるから、あ、欲しい。さあ、今のうちに乗っとけってことやったんかな？この間に乗っとけば多分、来るか？ OK! 乗っとけば大丈夫でございました。さあ、こっからは？さあ、止められたぞ。止められたんで、しっかりこいつら対処していきましょう。面白いね。まあ、車に乗ってるみたいな。早い早い早い。高速乗ってもうたか、急に。急に高速乗ってもうて、上に行って、私のマイカーが破壊されてしまいましたけども、どうしましょう。うえー。素晴らしい。目ざといよ。さあ、入っていきましょう。いや、面白いわ。これ、だから、これ、気をつけて。気をつけて、ここ。ほい。急げばいいってことかな。え普通やった。そこまで安全だ。そこまで危険じゃなかった。コインとかもくれるっていう始末ですからね。いや、これはまたすごい。さあ、なんか来るぞ、最後。見た、今の。ちょっと感動やね、今の最後のギミック。というわけで、ドッスンの安全信号、セーフティーシグナル。素晴らしいね。最後の最後まで気を抜かないギミック。素晴らしいコースでございました。では次のコース、参りましょう。続いてこちら、TY さんのコース。花ちゃんは友達怖くない。ドアに入ったらキープ上。行きましょうか。楽しみやね。花ちゃんもね、私結構好きなキャラクターですね。可愛らしくて。でも怒ったり、ツンデレってことかな。何のこっちゃか分からんけどもさ、ドア、ここか？ここじゃないよね、多分。ここに、あ、せね、オッケー。さあ、キープ上。お、すげえ分かりやすい。キープ上。はははは。上だけなんで感じにした。さあ、登っていくけども。あ、Y 押してもうてるからこれダメかもしれん、俺。ちょっとごめん。やり直します。さあ、もう一回行きます。多分ね、Y 押してたら早いから、うん、これで行こう。すると、登っていく。花ちゃんは？花ちゃんは？さあ、上押してみて、俺。花ちゃん？花ちゃーん。あれちょっと待って、どういうこと？うちの花ちゃん返して。
こっからこっからってことかな。こっから上を押します。 Y を離して上を押します。え、ほんまや、あんなに怒ってんのに。あんなに怒ってる花ちゃんが、危害は一切加えない。そしてこの重さ、スローにしてるんじゃないんですよこれ。めちゃめちゃ Wii U の限界を迎えてもらう。あ、ドア入れる、まだドア入ってみます。で、上を押しときましょうか、一応ね。さあ、上を押す。もう一回見れます。サービスタイム突入。二連みたいな感じですわ。大当たり二回目みたいな、そういう感じでございます。すげえ、これ。花ちゃん、あんだけ怒ってるけど、やっぱり俺が最初言った通り、ツンデレやったということでしょうか。これまた素晴らしい、笑わしてくれるコースでございました。花ちゃんも友達、怖くない、素晴らしいコースをありがとうございました。というわけで今回こんな感じで終了です。最後までご視聴本当にありがとうございました。楽しんでいただけたらぜひ高評価やコメントよろしくお願いいたします。そしてチャンネル登録もぜひお願いいたします。では次回もお楽しみに、ココロリンクゲームズのベイ君でした。バイバーイ。